こんにちは、空手家工芸です。昨年の朝倉海選手に続き、先日の UFC でコナー・マクレガーという世界でトップを走るファイターがカーフキックで倒されたことで、カーフキックの認知が全ての格闘技ジャンルで急激に高くなってきました。ただ現段階ではカーフキックは遠間から踏み込んで蹴る、近距離では蹴れないというのが一般的な認知で、接近戦や超接近戦の蹴り方があまり知られていないため、今回は現役時代に使っていた超接近戦でも蹴れるカーフキックの蹴り方と、そのコツを解説していこうと思います。どんな間合いになっても 100% 自爆しない、効かせるカーフキックを思いっきり蹴りたいという方はぜひ最後までご覧ください。このチャンネルでは極真空手世界大会を3連覇した高傑の過去の試合動画や実際に効果の大きかったトレーニング理論、ローキックが効かなくなる簡単な技術など、見れば 100% 強くなる動画を毎週金曜投稿していますので、最新の理論や技術に興味がある方はぜひチャンネル登録お願いします。通常のカーフキックの蹴り方と受け方については以前こちら、K1 で世界で唯一あのブアカオを KO し、正人選手からもダウンを奪った佐藤義弘選手にも絶賛していただいた動画でお届けしましたので、もし通常の間合いの蹴り方や受け方など疑問がある方はこちらの動画を参考にしていただければと思います。では早速、超接近戦でも蹴れるカーフキックの蹴り方をお届けしたいと思います。今回は接近戦でも蹴れるカーフキックの蹴り方をお届けしたいと思います。以前もお伝えしましたが、カーフキックは足のここの骨の部分を使って蹴るのですが、通常の蹴り方だと接近戦でここで蹴ろうとすると相手に押されてしまったり、この距離で蹴ろうとすると相手の膝が邪魔になって効くところにカーフキックを蹴ろうとしても当たりません。ただこの距離でも当てる方法があるので、一度実際にお見せしたいと思います。お願いします。かなりちょっと接近してやります。少し肘が伸ばせるぐらい、このぐらいの位置で蹴るときとかは、こんな感じで蹴っていきます。ごめんなさいは言わなくていい別に演技してるわけじゃないからこんな感じでやり方さえ知ってしまえば、どんな間合いでもカーフキックを出すことが可能になります。ちなみに接近戦のカーフキックを当てるために絶対に知っておかなければいけない大切なコツが3つあるので、今からそれをお伝えしたいと思います。まず接近戦で蹴るための最も大切な1つ目のコツですが、1つ目、それは蹴り足の足首を背屈させる力を使うことです。どういうことかというと、足首をこちらに伸ばすことを低屈、こちらに返すことを背屈と言うんですが、一般的なカーフキックは足をこの低屈させた状態で蹴るんですが、接近戦でこれをやると効く場所に当たらなくなってしまうんです。そこで接近戦に関しては足首を低屈させるのではなく、背屈させる力を使って蹴ります。実は相手との距離が遠い時でも足首の角度を調整することでより効果的にはなるんですが、それほど足首の角度を気にしなくても遠い間合いの場合は効かすことが可能になります。ですが接近戦ではそもそも足首の角度の概念が違っていて、超接近戦を蹴るなら完全に足首を背屈、接近戦なら背屈させる力と低屈させる力を使って、足首を適度な角度で保って蹴らないと効かすことができません。ちょっと一度実際にやってみたいと思います。この超接近戦で蹴る場合ですが、足首をこう伸ばしてしまうともうこの時点で足に当たらなくなってしまうので、完全に足首を背屈させます。こうすることでここの骨が、当たる角度が作ることが可能になります。またこれちょっと離れると今度は足首完全に返すと今度は当たりにくくなってしまうので、足首が少し伸びるぐらいですが、これ低屈させてしまうと当たらないので、軽く背屈させて、足首ここの骨が当たる角度をしっかり保つようにして、この距離の場合はこの角度ぐらいで蹴ると、効かしやすくなります。そして2つ目は回し蹴りではなくサッカーのインサイドキックに近いイメージで蹴ることです。ちょっとこれもお願いします。足首を背屈させた状態で通常の回し蹴りのように蹴ってしまうと収束で正面からすねを蹴るような形になってしまうので、これだとちょっと自爆してしまいます。これ一度極端にやるとかかとをしっかりこう上に上げてきて、こういう感じで外からこういう感じで落とす感じで、インサイドキックでここを、当てていくと簡単にこの骨を相手に当てることができます。そして3つ目が蹴るときは軸足を曲げて蹴り足の膝が相手の膝よりも内側に入ったところで当てることです。
実はコツの1つ目と2つ目を合わせたとしても、軸足を伸ばしてしまったり回し蹴りのように蹴り抜いてしまうと足の側面が当たってしまうため、相手はあまり痛くありません。そこで蹴り足が曲がったまま、ここの骨が当たるように足の角度を調整します。軸足が曲がっていないと高さが合わなくなるので、当てる高さは軸足の曲げる角度で調整していきます。これも一度実際見てみてください。先ほど同じように足を背屈させてこちらからちょっと蹴りますが、これ完全に蹴り足と軸足が伸びてしまうような形で蹴ると、これ本当にインサイドキックのこの内側の柔らかい部分が当たって、これだとせっかく真横から当たっても相手に効かないので、本当に相手の膝よりも自分の膝が当たった瞬間に内側になるように少し膝を曲げて斜めに倒します。そうするとちょうどここの骨が相手に当たりやすい角度になるんですが、これ軸足を伸ばしてしまうと今度膝を曲げると当然ですが高いところに当たってしまうので、軸足の曲げ具合でこの当たる高さを調整していきます。なので僕らが狙っているここの部分を蹴るときは少し深く膝を曲げてやるとここに当たりますし、カフのこの上の部分に関しては少し膝をさっきよりも伸ばし気味にするとここ当てていくことができます。以上3点。1つ目、蹴り足の足首を背屈させる力を使うこと。2つ目、インサイドキックのイメージで蹴ること。3つ目、軸足を曲げて蹴り足の膝が相手の膝よりも内側に入ったところで当てること。これが接近戦のカーフキックを蹴る時の最も大切なコツになります。ちなみに僕らはカーフキックを練習する際には、昔からこれを使ってます。サッカーのすね当てというもので、2000円もあれば買えるんですが、基本的にこれ2枚重ねて足の側面ですね、こっちサポーターの下にこれを入れて使うんですが、内側にこれ2枚入れたとしても正直カーフキック全然痛いです。ただ実際に練習したことある人は分かると思うんですが、普通のサポーターをつけただけでカーフキックを蹴ると一発蹴られただけで効いてしまうんです。なので対人で実際の足を使った練習が全然できないので、こちらを使うことで少しでも実践練習の回数を増やすために使っていました。もし実践で導入するために対人で練習したい人にはこちらのすね当てをおすすめします。では最後に今の3つのコツを全て合わせたものを一度お届けします。お願いします。完全に近づいて土石器ね、この方法でちょっと一回蹴ってみます。そしたら今度は少し離れたところから蹴ります。どうでしたか？これが使いこなせるようになれば、どんな間合いでもカーフキックを蹴ることが可能になる上に、以前こちらの動画でもお伝えした方法と同様に、どれだけ思いっきり蹴っても 100% 自爆をしない蹴りとして使用することができるので、今後試合に導入したい人はぜひ取り入れて練習してみてください。今日も YouTube を最後まで見ていただきありがとうございます。これからも 100% 強くなるために役立つ動画を投稿していきますので、もし動画の内容が良かったらいいねボタンとチャンネル登録して、極真空手世界王者ポーケスの YouTube 道場で一緒に強くなりましょう。おっす。